어딘가로 열심히 달려가는 소년. 大丈夫。勝平君は私たちと同じじゃない。きっと取り戻せるから。痛みを取り戻せるから。この番組はエニモアのスポンサーの提供でお送りします。 12년 후 각자의 방식대로 자습 시간을 보내고 있는 2학년 A반 학생들과 선생님. 주인공 카총은 등교하지 못한 채 어딘가로 끌려오게 됩니다. 園崎です。園崎典子。俺どうして7つの大罪をご存知ですか？傲慢、貪欲、嫉妬、憤怒、退職、色欲、怠惰。 교활 리얼충 파랑이 유타. マキさんもどう？狭い空間にあなたたちといるなんていろいろ映りそうで嫌なので。 선민의식 안경녀 마키. 주인공 카총을 끔찍이 아끼는 소꿉친구 치도리. 妖精さんを呼ぶための祭壇だよ。 약간 이상한 노랑이 리야마. 5つ目の大罪。愚鈍。腰がなくてダメージを受けてももちもち。そしてどこまでも甘い。あなたがどうして幼い頃から言われないいじめを受けているかわかりますか？怖がらないから。みんな、あなたの中に自分を見つけられない。だから苛立つ。みんな、つながりたいんです。誰かと。 그러고는 카총을 계단에서 밀어버립니다. 수술대 같은 곳에서 눈을 뜬 카총. 園崎さん。 그곳에는 같은 반 친구들까지 함께 있었는데요. 여기저기 흩어져 있던 학생들을 잠재운 뒤 납치해 와서 키즈나 시스템에 맞춰 실험하기 위해 수술을 시키고 손목에 상처를 내서 6명을 연결시켜버린 것입니다. この巣ごもり市はある偉大な実験のために作られた実験都市なのです。絆システム。この世界は争いが絶えません。我々には自分以外の他者の痛みを知りようがないから。 카총이 계단에서 떨어졌지만 살아남은 것은 絆システムによって皆さんにきっちり等しく分配された。 한 명의 아픔을 6명이 분담했기 때문이죠. この争いに満ちた世界を平和に導くためのヒントを見つけるためです。 반신반의하며 돌아가는 학생들. 멈춰서서 무언가 찾고 있는 노랑이에게 다가가서 성추행을 시도하는 빨강이. なんだ今の。いきなり痛みが。 자기의 머리를 때려보는 치도리. 痛みを分け合うって。ワン・フォー・オール、オール・フォー・ワン。しかしそれは誤りだと言われています。一人はみんなのために、みんなは勝利のために。今日からあなた方は絆イーバーなのです。 키즈나이버 첫 번째 미션인 자기소개가 시작되고 俺は天がはじめ。高城千鳥、ユタ継ぐ人。牧ほのか。一つでも新山二個とりあえず以上だ。不正解です。ではスイッチオン。 자기소개 하나 잘못했다고 전기 충격을 가해버리죠. 不正解でしたのでペナルティとして勝平君にダメージを与えました。自分の名前と所属、上辺だけで説明ができるものなのですか？じゃあやってやんよ。 온몸을 써가며 혈액형과 취미까지 소개하는 빨강이. 또 오답이랍니다. 皆さんのことは全て入念に調べ上げてあります。一ついい？あがた君がダメージを受け続けたら。 아무도 말하지 않았는데도 오답 처리가 되는데요. 10分のうちに一度は答えを出さないとやはり不正解と同じペナルティが発生しますので。答えを見つけるよりアガタを助ける方が先決かもしれない。そうと決まったらアガタのいる部屋に戻ろう。 야속하게도 모든 문은 닫혀버리죠. 그리고는 포악한 개 2마리를 풀어놓기까지 합니다. 혼자 냅다 주랭랑을 쳐버리는 빨강이. 俺は犬が大嫌いなんだ。正解？巷では狂犬として名を馳せる天賀君。そんな彼は実は大の犬嫌い。自己紹介。自分をさらけ出す。正確に言えば最も言いづらいことでしょうか。 그럼 처음부터 비밀 말하기라고 하든가. 때마침 폭탄이 터져 건물이 붕괴되기 직전의 상황. 카운트다운이 시작되고 정답입니다. 일부러 4차원인 척을 해봤던 노랑이. きっとみんなに偽物ってハイパーに塗られることになるんです。あんた十分すぎるほど不思議じゃん。こんな私でも不思議って言ってくれる人がいたなんて。友情最高。すべてが美しく見えます。この太った子も幸せそうな顔してる。
필사적으로 달려와 막는 파랑이. ユウタ俺は一人君だったんだよ中学の頃はねそれより千鳥さあとは君だけなんだけど本当にわからないの。自分が何を言いたくないのか。自分の一番近くにあるものほど気づかないこともある 그리고 소노자키는 치도리의 마음을 깨닫게 하기 위해 카총을 벼랑 끝으로 내몹니다. ならば自己紹介をカッチョン変わったよ。昔は桃太郎の替え歌とか作って面白くって小学校に上がる頃からよくわからなくなって昔の優しくて面白いカッチョンのことが大好きだった。 그리고는 끊어져 버리는 줄. 千鳥が俺のこと好きでいてくれたこと気づいていませんでした。なんか嬉しいと思いました。そう思うと絆イーバーになったことも悪いことじゃないような気がします。 fan파레가 울려 퍼지고 ミッションクリアねえ園崎さんどうしたら解除してもらえるの？あと1週間で夏休みに入ります。その季節を皆さんで乗り越えていただくそれが最終ミッションです。本日はこれにて終了です。 그렇게 첫 미션을 성공하고 집으로 돌아갑니다. お前の自己紹介まだ終わってねえ。私が性格悪いって分かったでしょ。 다음날 학교에 모인 학생들 다 함께 모여 있는데 다시 느껴지는 아픔. 誰だ？誰ってことはないでしょ。みんなここにいるもの。 D7 これ私たちに割り振られた番号ってこと？でも俺たち6人だろ。例えば私たち以外に本当はもう一人。 키즈나이버의 마지막 인원을 찾는 미션이 떠오릅니다. 열심히 반 친구들을 찾아보지만 허탕인데요. 残ったのは潜む義晴入学して以来ただの一度も登校してない留年はすでに決定事項 7번 멤버의 집을 찾아갑니다. 今のは 그리고 밖으로 달려나가 보자 それが潜む義晴。逃げんな。俺たちは仲間だ。 그렇게 열심히 7번 멤버를 따라다니다가 君だけどうして俺を追いかけるの？俺も君と同じ絆イーバーだからもし助けられることとかあるんだったら。本当に俺を助けてくれるんだ。だったらここで死んでくれないかな。 이건 무슨 전개? 勝ちな。君たちも俺を助けたい系のあれ？ 그리고는 다시 도망가 버리는 금쪽이 7번. こうなったら骨の髄まで分からせてやるしかねえよ。7等分だ。 쫄보 빨강이를 뒤로하고 직접 뛰어내리는 카총. しっかりしろ潜むおい潜むなんだこいつ焦点してる。 그는 7번째 죄악 임모럴이었습니다. 그리고 두 번째 미션도 클리어합니다. 俺が欲しいのは純粋に痛み、想像のつかない突発的な痛みっていうのが一番よくて。だったらどうしてあんな逃げ回ってたんだ。知り合いにならない方が予測のつかなさが増すでしょ。変わった人だね。 여름방학이 시작되고 합숙을 제안받는 키즈나이버. 合宿に参加すれば絆イーバーに関する秘密事項をお教えします。あなた方に絆実験を施したのは絆システムの開発チームや協賛企業の人々でした。スポンサー名は明かせませんが世界各国の有識者からの援助があったので 진짜 원인은 말하지 않은 채 차가 멈춥니다. 到着です。荷物持ちましょうか。お願いします。 함께 걷는 카총과 소노자키를 보고 질투에 휩싸인 치도리. お前分かりやすいよな。俺協力してやってもいいぜ。 그런 치도리를 도와주겠다고 하는 빨강이. いい雰囲気じゃん。 합숙소에 도착하고 ここは絆の会の保養所になっています。じゃあ少し休んだら役割分担しようか。食事班とお風呂班。 카총을 괴롭히며 돈을 빼앗던 학생 둘도 키즈나이버가 되어 합숙소에 들어오게 되는데요. 그들을 데려온 것은 학교의 상담 선생님이었습니다. 誰か一人でもいい。きっちりビビらせることができたら絆を解除してあげるわ。 그리고 어느덧 밤이 되고 이야기를 나누고 있는 카총과 소노자키. 치도리는 함께 이야기를 나누고 있는 둘을 보고 순간 가슴에 통증을 느끼게 됩니다. 絆の会会員番号394絆の会会員番号328。うちの担任と保健医までメンバーなのか。のりちゃんは絆の会のアイドルなの。
모두가 모인 자리에 치도리가 보이지 않는데 불이 꺼지며 들어오는 세 번째 미션 담력 테스트. 高城さんを見つけ出した時点で終了です。 홀로 고모린의 공격을 감당하며 피해 다니고 있는 치도리. 한편 친구들도 고모린과 싸우고 있는데 意外と弱い 노랑이가 머리를 내려치자 치도리를 쫓던 고모린도 쓰러집니다. 고모린 탈을 쓴 것은 키즈나로 연결된 아까 그 학생 2명이었죠. 女一人も本気でビビらせらんないし 자괴감에 징징대는데 もういや無理いっそ死んでしまいたい死ぬんだったら返してよ。課長から奪ったお金だよ。課長はずっともっと痛い思いしてたんだよ。私も痛かったんだから。課長の痛みちゃんと伝わってくるもん。何このモヤモヤした感じ。泣きたいみたいな変な感じ。胸くそありこれならストレートに痛い方がマシだぞ 그간의 서러움과 아픔을 털어내는 치도리. いきなり園崎さんとか現れて。どうしてそこで突然園崎さんが出てくるの？返してほしいんだ。今まで君と吉沢君にあげてたお金。千鳥の心が痛いって知らなかったんだ。だから返してほしい。 육체적 아픔뿐 아니라 마음의 아픔도 공유하게 된 그들입니다. 皆さんお疲れ様でした。期待以上の効果が出ましたので 지금까지 성공하지 못했던 마음의 아픔을 연결한다는 실험을 성공한 키즈나이버. 悟られそこまで到達できる可能性も。絶対嫌。では私たちは車で帰りますので。もうちょっと説明してください、のりちゃん。のりちゃん。高城さん、あなたまた気持ち動かしてる。誰かを強く思うことによって生まれる色、切なさの色。これはラブラブ。もう一段階先へと実験を進めるべきね。 다 함께 프리쿠라를 찍으러 온 키즈나이버. 노랑이 혼자 열심히 꾸미라고 남겨두고 다른 멤버들은 휴게실에서 쉬고 있습니다. 바깥 조형물을 바라보는 카총은 알 수 없는 옛날의 자신과 소노자키의 모습이 떠오르죠. 설상가상으로 또다시 키즈나 협회에 납치되어 갑니다. よく来たな君が拉致ったんだろうがで、なんなのわざわざ。自我が完全に確立する前幼年期から思春期でないと絆イーバーは成立しねえそれは小さな子供にも絆イーバーの手術を試したってことですか？何も知らない子供たちの傷をつなげたっていうの？その時の子供たちって今はどこにいるんですか？心配すんなみんな生きてるよ 담임 선생님은 그 말만을 남기고 떠나갑니다. 시 전체에 대형 태풍이 몰아치고 ダメ、スマホもつながない。どうする無理やり帰っか天気が回復するまで何もしてこないってことは。そうね、こういう時に出てくるのはきっと。 고모린 재등장. 한편 선생님들과 소노자키는 とりあえずあいつらをユニット分けすっぞ奴らの恋愛感情を刺激することで彼らにその因子は芽生えているのでしょうか？今回注目すべきはこの像ね。新山二子は縁が初めに惹かれているはずよ。 빨강이는 치도리를 좋아하고 치도리는 모두가 다 알듯이 카총을 그리고 카총은 なるほど、私ですか。あのような強い感情を以前の勝平君も私に向けていました。 혹시 키즈나는 핑계고 나는 솔로 보고 싶은 거 아니야? とりあえず次の組み分けはそうだな 비를 잔뜩 맞고 마주친 빨강이와 노랑이. 빨강이는 노랑이의 젖은 셔츠에 당황하고 来たかイエスさんお前そっちの方がいいじゃんどうしたニコこれお前の感情ほのかちゃんも感じてるあったかいような。 그리고 카총과 치도리는 私ずっとカッチョンに言いたかったことがあって。 용기 내어 카총에게 고백하려는 순간 카총에게 잊고 있던 또 다른 어린 시절의 기억이 떠오릅니다. 大丈夫だよ。怖いの？怖いなって。のりちゃん。 치도리는 뒤로 하고 태풍을 뚫고 달려가는 카총. 소노자키 위로 떨어진 동상을 막아주며 함께 떨어진 카총. 大丈夫、のりちゃん。あなたの中に私はいますか？私の中にあなたはいます。
그러고는 목 뒤에 키즈나를 보여줍니다. 俺の中にのりちゃんが 한편 폭력적인 고몰인들에게 쫓겨 방 안에 모인 다른 멤버들. 담임 선생님은 때맞춰 영상을 틀어주는데 영상으로 나온 것은 다름 아닌 카총. 私が好きですか？好きかは分かりません。気になって仕方ありません。私のことをよく考えているということですか？ 치도리는 영상을 보지 못하고 길을 막아버리죠. その絆の印、俺はあなたを知っている気がする。ずっと前から。ちびっちゃい頃の記憶が曖昧なんです。たまに思い出す映像みたいなのがあって、俺なら痛みを取り戻せるって。あれはのりちゃんです。俺とあなたも絆でつながってるんじゃないですか。 소노자키보다 카총에 대해 잘 모르는 사실에 좌절하는 치도리와 그걸 지켜보는 빨강이. ここで聞いてても拉致が開かねやっぱり天賀くんは今から12年前、あなたは覚えていませんか？髪の短いしおり、草花に詳しい勇気、ステップするみたいに歩くアスカ。 모든 것이 떠오른 카총. なんだこれ。この痛み体の痛みじゃない。でもなんかいつもと。勇気を強く吹くと笛になる葉っぱを教えてくれて。思い出してきたのですね。 그리고 치도리는 그 모습을 보게 됩니다. 千鳥勝平追いかけろ。いいから行けよ。天賀くんってやっぱりそれが好きという感情ですね。新山さんが天賀くんをです。追いかけないのか。それとこれとは話が違う。同じだよ。 카총은 울며 도망가는 치도리를 끝까지 뒤쫓고 抱きしめて。 마음의 소리를 듣게 되는데요. これ声？高城さんの声が聞こえてるんですか？すごいぜこんなことが。どこ行くんだ漆。このままじゃあの子たち壊れる。行かせねえ。ここで結果が出せりゃ絆実験が正式に続けられるんだよ。 소중히 한 대 맞은 담임 선생님. 抱きしめて。ひどいよ。抱きしめるなんてひどいよ。 빨강이가 냅다 달려오더니 카총을 때려 눕힙니다. どうして俺より強い。おい天がやめろ。心の声漏れてるんだよ。千鳥が好きで悪いかよ。ちょうだい。なんで喧嘩するの？いらないなら天賀くんちょうだい。友達になんてなれない。友達になんてなれないの。なっちゃいけない。 마음의 소리를 내뱉고 지속되는 아픔에 고통스러워하죠. 教えてください先生。のりちゃんのこと、絆でつながれたみんなのこと。 12年前絆をつないだ子供たちは19人。 19명의 피험자 아이들은 공동 생활을 했고 아이들이 아프지 않도록 되도록 많은 아이들을 연결시켰는데 균일하게 분배되지 않고 한 명이 5명분을 받는 오류가 발생했고 한 소녀의 몸에 상처가 강하게 남아버렸는데 그 소녀가 바로 のりちゃんよ。のりちゃんの中に残されたのは傷だけじゃないわ。のりちゃんは19人分一気に引き受けた。他の子供たちはただ生活しているだけ。椅子に座った時の衝撃、走った時の衝撃。 소소한 충격 19명분이 한 번에 덮쳐 엄청난 고통을 받게 되고 모든 감각을 셧아웃시키는 투약을 받아야만 살 수 있게 되었죠. だからあんないつも能面みたいな顔してるんだ。 반대로 다른 아이들은 통각과 감정을 잃게 되었던 것입니다. だから勝平くん痛みがわからなかったりしたんだ。その解放されなかった子たちってどうなったんですか？ 감정이 아예 사라져 해방되지 못한 친구들을 만나러 가고 勇気。ステップするみたいに歩くアスカ。知ってるよ。勝平くん、のりちゃんのこと好きなんでしょ？のりちゃん、勝平くんがね大好きだって。私も勝平くん大好き。 모든 걸 기억해내 소노자키를 만나러 갑니다. のりちゃんが俺に痛みを取り戻せって言ったことの意味が、助けて欲しかったんですよね。どうしてそんなに自信を持って言えるのですか？あなたは何も分かっていない。 알 수 없는 이야기를 나눈 후 친구들을 부르는 카총. 俺いっぱい考えたんだけど、
こんな状況でも大丈夫だったのは俺たちがとっくに友達になってたからなんだ。力強かったり信頼できたりする人がいたから。 옛날처럼 친구를 잃고 싶지 않다는 생각에 마음을 고백합니다. 그 이야기를 듣고 모두 가슴에 저릿한 아픔을 느끼는데요. 카총은 얘기를 끝내고 기절하고 말죠. 카총을 보건실로 데려가고 私たちの絆まだ消えてないんじゃないですか？いいえ、もう繋がってないわ。だったらさっき勝平の痛みがどうして俺たちに。それはあなたたちの痛みね。まるで自分のことのように胸が痛くなった。 그리고 그때 들려오는 소노자키의 목소리. 痛みを分かち合うことができる。そして私と絆を結びませんか？ 예상치 못한 소노자키의 행동에 당황한 보건 선생님. のりちゃんはあなたたちの傷を一人で抱えてる。閉じ込めてしまっているのよ、あなたたちの傷を。 모두와 이어지고 싶다는 마음이 시스템의 한계를 넘어버렸고 그게 지금 소노자키의 유일한 희망으로 자리 잡은 것. 시 전체의 전기가 끊겨버립니다. 다리까지 막아버리는 소노자키. ここからは出られませんよ。 카총은 그런 소노자키를 구하러 다리 위로 거침없이 올라가죠. 私は幸せだった。 어린 시절 아픔으로 이어져 있던 과거를 놓치고 싶지 않았던 소노자키. それと絆システムは関係ない。じゃあ何だというのですか？それを俺らにはあんなきっぱり言い切ってたじゃねえか。友達はお醤油だよ。万能調味料だよ。あなた方が友達になれたのは絆システムのおかげではないのですか？ 그 말에 동의하며 말을 전하는 안경녀. 現に今だって全然繋がってないもの。何考えてるか全然わかんないし。わからないから。ちょっとした言葉の意味を必死で読み取ろうとしたり、近くにいるのが辛くなって離れようとしてみたり、友達ってそういうのを繰り返すことでなっていくもんだと思うし、認めるのは尺だけど、私はこいつらと友達になったのよ。 친구들의 힘을 입어 계속해서 소노자키를 설득하고 怖がらないでみんなの傷を手放してください。 그러자 빛이 나는 둘만의 키즈나. 俺と一緒にずっといることで 俺の痛みを返してください。 함께 바다로 떨어지는 카총과 소노자키. 물속에서 구해진 카총은 모든 통각을 회복합니다. これは痛いってことなのかな。気持ちがいい。はい、私も。 모든 상황이 정리되고 회복 중인 카총에게 친구들이 찾아오죠. そうだ、これ。いつか撮ったやつ。ほら見て、園崎さん。今度は園崎さんも一緒に撮ろうよ。はい。